助けて、愛の戦士さん。あ、まさかあそこにいるのってボーちゃん、ボーちゃんなのか。嘘だろボーちゃん、なぜあんなところに吊るされてるんだボーちゃん。まずいぞ、このままでは川に、あの下の川の水たまりの中に落ちてボーちゃんが溺れ死んでしまう。一体誰がこんなひどいこと。愛の戦士くん、よく来たね。私の秘密のデスマッチ罰ゲーム研究所へようこそ。愛の選手権デスマッチ罰ゲーム研究所、どういうことですかピエールさん。ここではね、そこら辺からさらってきたクソガキたちをね、実験台にし理科を懲らしめる罰ゲームの開発をしているのだよ。なんてひどいことするんだピエールさん。そうだな、今回はやっぱり坊ちゃんをね捕まえたからね、溺れ死なせるのが一番いい。ただ水に溺れ死なせるのはありきたりだからな、もっといい罰ゲームはないかと私は思いついた。そしてこれだ、今回はこの墨汁の海で溺れさせたらとても面白いことになるのではないかと私は思ったわけだよ。おい貴様、やりすぎだ。ネオピエルさん、無事だったんですね。バカな、貴様は私があの紙粘土に封印したはずでは。あれぐらいで私を封印できないのは、氷漬けにされた状態から復活したお前がよく一番知っているだろう。確かに、それもそうか。お前はもう一人の私、別世界線の私だからな。なるほど、タフネスも私並みにあるというわけか。おい、お前、もう一人の私よ。あれはさすがにやりすぎだとは思わないのか。民間の一般の子供を巻き込んで貴様は何をやってるんだ。大人として恥ずかしくないのか。いや、何を言ってるんだ。ああいうなクソガキ、どうでもいいクソガキたちの命の一つで魔女であるリカを止めるということは、あ、この世界を救うことにつながる。つまり少ない犠牲で大勢の人間を救えるのだ。貴様なぜそれわからない。貴様こそなぜをそこまで愚かなのだ。おー、やめてくださいピエールさんたち。おーおー、なかなかやるな、もう一人の私。いくら私の方が実践慣れしてるからとはいえ、やはり同じ個体、実力をほぼ互角といったところか。ああ、そのようだな。ならばやはりいつものあれで決着をつけるほかない。パック開封デスマッチの時間だ。いいだろう、一度はお前に敗れた私だが、今の私は最強になって帰ってきた。ふい、私のデータパック開封デスマッチをお見せしよう。ネオピエルさん、その手は。ああ、うずくうずくよ。そう、前回の封印の後だよ。この白いのは紙粘土が取れないのだよ、呪いが。私は貴様に勝ち、この呪いを今日すべて落とさせてもらおう。いいだろう、何度でも叩き落としてやろう。今回用意したバッグはこちらだ。今朝ポケモンセンターから産地直送届いたばかりのこのポケモンカードバッグ、診断初期25周年アニバーサリーコレクションボックスだ。こちらをワンボックス開封していくぞ。これはな、ワンボックスに16パック入りだ。つまり 8パックずつ、さらに4パック買うと、このプロモカードパックが4パックにつき1パックついてくる。これも4枚あるから22、まあ、合計で10パックずつだ。これ両方合わせて10パックずつ開封し、点数の高かった方の勝利だ。おいおい、だが今回のパック、いつもと違ってダブルレアやトリプルレアがちょっと分かりづらい、変則的になっている。確率、99.99% だ。私の計算に狂いはない。そこで私が編み出したネオピエール方程式、私が導き出した計算の結果、これはな、今回バランスのいいルールが完成した。私の頭脳は絶対だ。私の計算によると、ピカチュウが出たものが1点というルールにしたら、都合がいい確率 100%。 なるほど、面白いな。ピカチュウが出たものが1点、1枚につき1点だな。そうだ、1枚につき1点だ。つまり1パックから2枚出たら2点、4枚出たら4点、1パックから100枚出たら100点がもらえるルールだ。なるほど、素晴らしい、面白い。やはり私だ、やはり私、素晴らしいルールを考えつくな。いやー、お前こそだ。うん、ありがとう。なんだ、私たちは敵同士だった。何を悪調してる場合だ。
くそ、とりあえずピカチュウが出たものは言ってんだ。さあ、よそし君、パック開封の準備を進めたまえ。早く向くんだ。はい、よそし君、パック開封デスマッチの準備ご苦労。はい、なんでいつも僕これだけのために呼ばれてるんですか。さあ、パック開封デスマッチを始めよう。もう一人の私を、お前が見事私に勝利できれば、坊ちゃんが作ってやろう。そしてお前も牧獣人類に疲れよ。ほんとてめえ、お前も負けたら疲れよ。ちょっとピエールさんたち喧嘩しないで。ああ、そうだった、今回はパック開封デスマッチで決めるんだったな。パック開封デスマッチの開幕だ。さあ、お前のご自慢の計算で先行後攻、どっちがお前が勝てるか計算してみろよ。お前に好きな方をやる。私には関係ない、先行でも後攻でも勝てる。それが王者というものだよ。ピエールさん、本当にズボンがボロボロになられましたね。ダメージ加工だよ、アイド選手君。私の計算によると、私が高校で勝てる確率 99.92%。 私は高校でこそ輝く男だ。貴様から生きたまえ、クソ雑魚のもう一人の私を。おう、私に向かってそんな喧嘩口調いいのかな。それでは向かせてもらうぞ。この25周年アニバーサリーパック、最初はエネルギーが合ってる。なんてお得なんだろうな。わしじゃ、愛の選手君。大木戸博士じゃ、ミーユじゃ。ビエルさんの方に顔認証してしまいます。あなたたちちょっと行ってください、画面外に。なんてこと言うんだ、愛の選手君。リーリー、ピカチュウを出したぞ私は。早速だ、波乗りピカチュウだ。私は今一番波に乗っている男なのだよ。この勢い誰にも止められないだろう。残像私だ、残像私。おい貴様、さっきから服がボロボロのせいで、おい、いちいちこのカメラを止めて貴様の糸くずを掃除するのが大変なことになってるぞ。貴様まったく、いろんなところにご迷惑をおかけするんじゃない。もうまったく私の風上にも置けん。だが私の計算によると、私のパックからもピカチュウが出る確率 78% あるね。 78% 間違いない、私のデータパック開封は間違いないのだ。それじゃあ実際に行くぞ。トウ、私のネオピエロタン、水エネルギー、素晴らしい素晴らしい。なに、出ないじゃないか。私の方から泣きたいのはこっちだよ、こんな泣きやがって。ありえない、私のデータがやはりこの男の前では狂っているというのか。何がデータだ、ただの当てずっぽだということが前回の私たちの対戦で証明されただろう。貴様は雑魚なんだよ。おとなしく坊ちゃんと共に沈むがいい。雷エネルギーが出たよ。ああ、空飛ぶピカチュウだ。ピエールさん、ちょっと顔認証しちゃうんで、離れてください。空飛ぶピカチュウ。いやー、これが25周年。いやー、昔あった懐かしのカードが V になって復活したということが、ピカチュウは私に微笑んだというわけだ。二枚ごときで何をほざいているんだ。一人8パックずつもあるんだぞ。私の計算によると、このパックからピカチュウが出る確率、96.25%! 間違いない。さらにそこについスピントルネードを加えることで 99% まで確率が跳ね上がる。何？確率が跳ね上がると、そんなことがあるのか。お前の確率はどうなってるんだ、お一人の私。ありえない。なぜだ、なぜ成功しない、なぜなんだ私の確率が。お前の方程式から言うと、このパックからピカチュウが出る確率、8000兆%。おい、私はそんなふざけた確率を出さない。私をおちょくるのはやめたまえ、もう一人の私。おお、やっぱり確率論を出すとダメだな。そして海洋が出たぞ、アイド選手君。めちゃくちゃキラキラしてる。これは君好みの感ではないのかな、アイド選手君。山札の上から5枚トラッシュし、その中にあるエネルギーの枚数かける250を相手ベンチポケモン2匹にそれぞれ与える。250、255、500点のダメージだ。強すぎる。デッキ全部をエネルギーにしたら、エネルギーが絶対5枚トラッシュされるな、アイド選手君。その通りです、ピエールさん。もう確定250点、合計500ダメージが与えられるという、まさにブースターみたいな最強カードです。私の確率によると、この次のパックからピカチュウが出る確率 99%。 さらに最初のエネルギーが腐るの確率 20%。 弱気じゃないか。弱気だよ私は。ほら見ろ、私の確率は正しい。ピカチュウが出たぞ。どうだ、しかもグラドン、こいつもエネカタだぞ、アイド選手君。落ちてしまったぞ、アイド選手君。マグマボルケーノ、自分の山札の上から5枚トラッシュし、その中にあるエネルギーの数かける80ダメージ、580、
非 GX で400点を叩き出す。そう、エネルギー全部デッキ全部エネルギーにしてたら絶対5倍はトラッシュできるからな。最強のカードなんだよ愛の選手権。そして昔のピカチュウのなんかフルアート版みたいな感じになってるぞ。素晴らしい。やっぱりピカチュウといったらこう丸くブクブク太ってる方が私は好きだぞ。僕もです。奇遇ですね。いや最近のピカチュウはねこんなにスリムになってしまったからね、やっぱ人気を意識見られるということを意識したらねこう変わってしまうんだよ。なかなかやるな、もう一人私だが、私の方が今リードさせてもらってる。しかも私はこの真ん中のあたりから取っちゃおうかな。君、貴様の確率がこれで来るというわけだ。さあ、炎エネルギーを待ってくれ。ちょっと待ってくれ。ピカチュウはピカチュウ。一枚でもピカチュウだよな。私が引いたのは、シャギーン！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 ピカチュウ！ブイユニオンだ！ジャギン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 ！これは4点分だ！バカなありえない私の計算が、こんな事実は認めない。やはりこの男何か持っている。この男は危険すぎる愛の選手権。この男とつるむのを今すぐやめたまえ。僕だってつるみたくてつるんでるわけじゃないんですよ。素晴らしい。一枚は一枚。これは全部一枚加算で4点だ。貴様が叩き出したルールだからな。大丈夫だ。私の方からもあれを出せばいいだけ。あれを出せばいいだけだ。震えてるのか私。そんなバカなことがありえてたまるか。ピカチュウが出ない。なぜ微笑んでくれないんだピカチュウ。私の方から1枚しか出ない。ボロ負けだね。残念だが坊ちゃんと共に消えてくれよ。君みたいな雑魚は。次は私のターンだ。さらにピカチュウ、貴様が出したのと同じだ。貴様が出せるものはな、私にも出せるんだよ。ねえ、今どんな気持ちなんだい君。ゼログラビティで煽られている。私、クソ、この私がスランプなどありえない。この男に対してコンプレックスを抱いているのか。苦手意識を。ダメだ、私らしくもない。私は最後まで私らしく戦うのみだ。行かせてもらおう。このバックからピカチュウが出る確率 86.93%。 間違いない、間違いないぞ。そう、電気エネルギーということはピカチュウなんだよ。ピカチュウだ、やっぱりピカチュウ。どうあがいてもピカチュウなんだ。私はこのピカチュウを集めるぞ。2億枚だ。残念、非常に残念だよ。残りはもはや消化試合だ。もう一人の私なら私を楽しませてくれると思ったんだがね。だがもうこの辺でピカチュウは出なくなってきたよ。ザシアンは出たがね、ピカチュウが出なければ意味がないのだよ。さあ、あと続き適当にやっといてくれたまえ君。くそ、舐めやがって。私からだってピカチュウ VMAX が、じゃあ V ユニオンが出る確率はあるんだ。私を舐めるな、ピカチュウ。まだ私は死んでいない。まだ私は死んでいないんだ。お前は実質4回しか出してないに過ぎない。私は3回も出してる。ここからの逆転はある。私の計算によると、ここからの逆転は十分に可能だ。十分に可能。何を言ってるかわからないぞ貴様。じゃあ貴様の希望を叩き売りに行ってやろう。トラ飛ぶピカチュウ VMAX だ。これで逆転は不可能。私は8点、お前は3点だ。いい加減目を覚ませ。頭のいい計算ができるお前ならもうわかるだろう。お前は敗北したんだ。そんなわけはない、そんなわけはないんだ。嫌だ、私は引くんだ。ああ、もう引けんのネオピエール君、雑魚じゃの。私をバカにするんじゃない。それじゃあ最後のパックだよ。もう一人の私、雑魚だったな。消えるがいい。もう消化においな。ほら早くお前の分も私が引いてやるよ。やめろ、私のパックを勝手に引くな。おお、わしじゃ、 SR わしじゃ。ピエール君は強いの。ピッピカチュウ、大木の博士を味方にした私の勝ちだ。いや、それは私のバックから出た方だぞ、これは。さて、状況を整理しようか、もう一人の私を。私の方は8点。この V ユニオンがでかかったね。これ1枚で4点なんだからね。そして君の方は、おるおる、3枚しかないね。そして残りのプロモパックは4パック。これではどうあがいても貴様は私に勝てない。
そこで情報の条件を出してやってもいい。貴様にチャンスを与えてやると言ってるのだ。チャンスだと？なんだ、何でも言ってみろ。私は絶対に勝たなければいけない。あの少年坊ちゃんを救わなければいけないんだ。私は貴様のような悪と戦わなければいけない。悪と戦うためだったら私は何でもやるぞ。さあ条件を言ってみろ。なんだ、金か。あいにく金なら私も腐ろうと思っているんでね。そうだな、私のこのピカチュウブユニュー、これを1枚判定にしてやっていい。1枚判定にしてやってもいい。何？ 1 枚判定にしてくれるのか。そうしたらまだ可能性はある、同点の可能性はあるというわけだ。だが逆転はできないぞ。頼む、逆転ができるチャンスを私にくれ。いいだろう。そしたらな、その4パックを全部貴様にやろう。本当か？ただし条件がある。おい、舐めろよ私の靴をよ。ほら、靴の裏舐めんだよ。くそ、そんなことできるわけないだろ、この私が。おい、舐めろよお前。おい、お前何か逆らえる立場のか。おいおい、勘違いしてないか、もう一人私。お前はな、頭を下げて土下座する立場なんだろ、おい。おら、舐めろよ、おら。私の靴を、くそ、覚えてろ、これやろ。おら、舐めんだよ、おら。ほら、綺麗に磨いてもらおうか。滑稽な、実に面白い。いいだろう、貴様に引けるはずはないがな。貴様は私の靴舐め損で終わる。私はこれから戦わなければいけない。私のメガネはどこ行ってしまったんだ。いや、データを捨てる。私は今からこんなメガネを捨てる。今日はいらない。やはりあの男にデータ相手ではかなわない。ネオピエール勝利の方程式はもう今日は捨てる。もう自力で行かなければいけないんだ。私は引いてみせる。プロモパック、なぜだ、ドンファン、お前が来てしまった、ドンファン、クソ、お前はノリスタに帰ってくれ、ドンファン。よし、2枚目のパックだ。これで引かなければ、コイキング、光るコイキング、嬉しいけど、お前ではないんだ、やばい、このままでは、次、ピカチュウを引いても同点だぞ、これは異常にまずい。引けないようだな、所詮、貴様の実力なんてそんなものだ。そもそもこのパックにピカチュウ何枚入ってる。お誕生日ピカチュウぐらいしか入ってないじゃん。レックウザ、なんだこれ、 M レックウザ EX って相当 M だぞ、これド M だぞ。 M 進化だって、これやばいぞ。 S 進化もあるのかこれ。そんなこと言ってる場合じゃない。私頭がどうにかしてしまいそうだ。クソ、ピカチュウ来ない。グラードン、マグマダンのグラードン、なんということだ、私の負けだ。クソ、ありえない。なぜだ、やだ、うざまだな。じゃあ助けてピエールさん、助けて、僕はまだ死にたくない。ダメだ、貴様は落ちるんだ、命までは取らん。そこに疲れと言ってる、それだけじゃないか。死ぬ、見えてないけど僕の体の後ろにガムテープで鉛がつけられてる。重くて浮かべない。さあ、お待ちかねの罰ゲームの時間だ。今から坊ちゃんは溺れ死ぬ雨になる。さらに水だけじゃ面白くないからね。墨汁を入れようか。さあ、坊ちゃん。嫌だ、僕はまだ死にたくない。助けて、しんちゃん、ミサエ、ピエール、愛の戦士。助けて。おー、一瞬の闇だよ、坊ちゃん。見たまえ、これを。さあ、どうするんだ、坊ちゃん。一瞬で闇に染まったぞ。この墨汁から逃れることはできないんだよ。さあ、坊ちゃん、今すぐ君を解き放ってやろう。おい、やめろ。本当に死んでしまうぞ。うるさい、デスマッチのな、決まりは絶対なんだよ。お前は引っ込んでる、お前は負けたんだよ。私に救えなかったお前のせいだからな、これは。くそ、すまない、坊ちゃんくん。助けて、ネオピエールさん、僕はまだ死にたくない。さあ、来るんだ、坊ちゃんに一番いい位置で落としてやろう。さあ、愛の選手くん、やれ、君がやるんだ。なんで僕が。坊ちゃん、ごめん。愛の選手さん、僕はまだ死にたくない。ボ、坊ちゃん、沈まんやんけ。沈まない、僕は沈まない。
やばい、後ろ吹かないと。ボボボ、助けて。いや、ボーちゃん、お前助かってるんだよ。おい、アルゾシ君、こいつ全然沈まないじゃないか。重りだってちゃんとつけたんだぞ、後ろに。この重りだってちゃんとつけた。なぜこいつ生きてる。ボボ、死にたくない。ボーちゃん、生存ルート。ボーちゃん、ボーちゃん、さあ、手を伸ばすんだ。今、私が助けてやるぞ、ボーちゃん。ネオピエールさん、助けて。ネオピエールさん、お前も沈むんだよ。いやだ、私は沈むんだけない。やめてくれ、この服が落ちなくなってしまうぞ。落ちなくなってしまうんだ。やめてくれ、頼む、勘弁してくれ。さあ、お前は沈め。いやだ、私の綺麗な服が、私の、ネオピエールさん、ブブブブブブブ、助けてくれ。やめてくれ、私のお気に入りの服なんだ、これは。落ちなくなったらどうしてくれるんだ。貴様、絶対許さないぞ。ネオピエルさん、無様だね、ネオピエル君。なんだ君はそれ、怖いよ、グラサンみたいになってる。ネオピエルさん、グラサンみたいになってる。かっこいい、それめちゃくちゃかっこいいっす。さあ、ガイノソチ君、かっこいいか、私グラサンみたいになってるかね。かっこいいっす、めちゃくちゃ。ネオピエルさん、ネオピエルさん、めちゃくちゃかっこいいんです。そうか、それならいい。さあ、ボーちゃん、バカンスに行くとするか。はい。んなことやってねえで沈むんだよ、お前ら。うわー、許してくれ。すまない、許してくれ。私の靴が汚れてしまったよ。